1997年、20世紀の幕引きを控えた一呼吸は、デジタルとアナログの境界線に立つ変革の前夜だった。ダイヤルアップモデムの単調な電子音が全米の家庭に響き、AOL のウェルカムメッセージが分厚いブラウン管のモニタに浮かび上がる。若者たちはジオシティーズにホームページを開設し、チャットルームで見知らぬ人々とつながり始めていた。しかし写真を共有する意味はまだ誰も理解しておらず、自撮りという言葉さえ存在しなかった。携帯電話はまだビジネスマンの象徴で、若者たちはポケットの中の硬貨の数で自分が誰かと話せる時間を数えていた。映画館にはタイタニックのポスターが姿を現し始め、CD ショップではスパイスガールズとバックストリートボーイズの CD が棚の最前列を飾った。その年の夏の終わり、パリの暗いトンネルでメルセデスが押しつぶされ、世界が愛した王妃を永遠に連れ去った。香港ではユニオンジャックが静かに下ろされ、100年の統治が幕を閉じた。インドのカルカッタではマザー・テレサが穏やかに目を閉じ、その慈悲深い瞳を二度と開くことはなかった。ロサンゼルスの夜に響いた銃声はビギーのライミングを永久に止め、カリフォルニアではヘブンズゲートの39人の信者が紫色の覆いの下で横たわり、そのまま二度と目覚めなかった。1997年という年は静かに、しかし確実に何かが終わり、何かが変わりつつあることを告げていた。だがインディアナ州南西部の小さな町ヴィンセンズには、こうした世紀末のざわめきは届いていないようだった。人口わずか2万人ほどのヴィンセンズは1732年にフランス人の毛皮商によって設立された歴史ある町だ。まるで時間の流れから取り残されたような場所であり、アメリカがまだ若く夢と希望に満ちていた頃の記憶をこの町は静かに抱き続けていた。町を流れるオバッシュ川は悠然と蛇行し、通り沿いに並ぶ古びたレンガ造りの建物は19世紀以来ほとんどその姿を変えていなかった。古いビニール製の座席が擦り切れたダイナーでは、コーヒーの香りに混じって地元の噂話がゆっくりと飛び交い、古びたドラッグストアの棚には懐かしいデザインの缶入りソーダや菓子に色あせた値札が貼られていた。町の中心には後の第9代アメリカ大統領ウィリアム・ヘンリー・ハリソンによって1801年に設立されたヴィンセンズ大学があり、その歴史あるキャンパスはトーマス・ジェファーソンの掲げた理想を今も静かに受け継いでいる。赤レンガの校舎と丁寧に手入れされた芝生の間に、新学期を迎えた若者たちの朗らかな笑い声が響く。そこに暮らす誰もが自分たちの生活がこの先もずっと安全で平穏なままであると信じて疑わなかった。1997年9月、いつもと変わらない黄金色の秋がこの小さな町にゆっくりと訪れようとしていた。しかしその平穏な日常は誰も予期していなかった突然の出来事によって無残に引き裂かれることになる。ヴィンセンズ大学ジャーナリズム専攻の2年生、19歳のブルック・ベイカーが自宅のベッドの上で無残な姿で発見されたのだ。彼女は大学の学生新聞トレイルブレイザーの編集長としてキャンパスの真実を追い求める若き記者の卵だった。平穏な大学町に突如として忍び込んだ恐怖。学生たちは閉ざされたドアの向こうで震え、保護者たちは遠く離れた子供たちの安否を案じた。だがこの町の人々はまだ気づいていなかった。ブルック・ベイカーの死が単なる孤立した悲劇ではなく、この静かな町を襲うさらなる暗い悪夢の序章に過ぎないこと。事件から2年後の1999年7月、ヴィンセンズは再び取り返しのつかない悪夢に襲われることになる。2つの事件、2人の若き犠牲者、そして1人の殺人者。ブルック・エリザベス・ベイカーは1978年4月24日、インディアナ州ノックス郡で生まれた。好奇心旺盛で活発な少女は幼い頃から自立心が強く、周囲の人々を巻き込みながらいつも何かに夢中になっていた。弟のブラウン・ベイカーはそんな姉との日々を懐かしく振り返る。僕たちは年齢が近かったので、姉との特別な思い出を一つだけ挙げるのは難しいんです。子供の頃の記憶にはいつもブルックがいましたから。やがて成長したブルックは地元のヴィンセンズ大学に進学する。
迷いなく選んだのはジャーナリズム専攻。彼女が目指したのは社会を動かすような影響力のあるジャーナリストになることだった。家族や友人たちは口を揃えて彼女をこう評す。ブルックは自分が信じることのためならどんな壁にも恐れず立ち向かう人でした。誰よりも向上心にあふれていたと思います。2年生になるとその才能と情熱を買われ、学生新聞トレイルブレイザーの編集長に就任する。彼女はキャンパス内で問題になっているテーマに鋭く切り込み、その姿勢は多くの学生たちに影響を与えていた。ヴィンセンズ大学ジャーナリズム学科の学科長であるマイケル・マレン教授とその妻レベッカはトレイルブレイザーのスタッフたちと家族のような絆を育んでいた。週末のバーベキューやホームパーティーを通じて育まれたその関係の中で、ブルックは特に教授夫妻と深い信頼関係を築いていた。マレン教授は彼女のことをこう話す。ブルックはいつも明るく前向きなエネルギーを放つ若い女性でした。彼女はジャーナリストとしてはまだ荒削りな面もありましたが、情熱は本物でした。難しいテーマに挑むことを決して恐れず、勇気ある記事を書いていました。もし彼女が今も生きていたら、きっと記者として成功していたはずです。殺害される少し前の夏にも、彼女はよく私のオフィスに顔を出し、キャンパスで起きている問題や、自分が次に書こうとしている記事、将来の夢について目を輝かせながら語っていました。レベッカ夫人はこう話した。娘のキャサリンはブルックに憧れていました。ブルックは娘に指輪をプレゼントしたのですが、彼女が亡くなった後も、娘は長い間その指輪を肌身離さず身につけていました。マレン教授は、ブルックには意外な内面の脆さもあったと話す。彼女は華やかで社交的で、自信に満ちていましたが、どこかで孤独を抱えていました。みんなが彼女の名前を知っていたけれど、本当に心を許せる友人はそれほど多くなかったと思います。1997年の春、ブルックが特に熱心に取り組み始めたのは、キャンパス内で密かに囁かれていた性的暴行事件だった。学内で大きな影響力を持つ男子学生の社交クラブ、フラタニティのメンバーが関与したとされるデートレイプ事件の真相を追うため、彼女は昼夜を問わず取材を続けていた。被害者の女子学生たちから証言を得て、真実を明るみに出そうとする。だがそんなブルックの行動は大きなリスクを伴うものだった。フラタニティのメンバーたちはブルックを激しく敵視し、露骨な脅迫を始めた。トラックで彼女の自宅付近に現れ、記事を書けば命はないぞ、と直接脅す男たちもいた。大学内のメールや掲示板は、ブルックへの脅迫めいたメッセージで溢れ返るようになり、状況は日に日に悪化していった。実際に彼女は警察へ被害届を出し、その中には次のような文言が記されている。フラタニティのメンバーから、もし俺たちについて記事を書けば、お前を殺す、と言われました。母親のジャネットは娘の安全を心配し、何度も取材をやめるよう説得したが、ブルックの答えは常に同じだった。二度と同じような被害者を出さないために、私は真実を書かなきゃいけないの。だがブルックは、自らの安全を軽視するような無謀な人間ではなかった。危険が現実味を帯びるにつれ、彼女は具体的な自己防衛策を講じていく。事件の2ヶ月前、1997年夏には、大学近くの新しい一軒家へと引っ越し、プライバシーと安全を確保しようとした。しかし皮肉にもこの決断が、思いもよらぬ新たな脅威を彼女の生活に引き寄せることになる。新居の大家は、ヴィンセンズ大学のキャンパス警察に勤務する職員だった。表向きは学生の安全を守るべき立場にあるこの男が、ブルックに対して次第に異常な執着を示すようになる。深夜に無断で彼女の部屋に侵入したり、懐中電灯を手に窓から室内を覗き込んだりといった不気味な行動を繰り返すようになったのだ。最も恐ろしい出来事はある夜に起きた。シャワーを浴びていたブルックの部屋に大家が合鍵を使って忍び込んだのである。浴室から出た彼女はリビングに立つ男の姿を目撃し、恐怖に震えたという。ブルックはこの異常事態を周囲に必死に訴え、友人や家族、そしてキャンパス警察にまで繰り返し助けを求めた。だがキャンパス警察は彼女の声を真剣に受け止めることはなかった。
1997年9月7日日曜日夜9時半、秋の気配が漂い始めたヴィンセンズの街はすでに深い闇に包まれていた。色づき始めた葉が濡れたアスファルトの路面に張り付き、かすかな腐敗の匂いが冷たい夜風に混じる。ブルックの弟ブラウン・ベイカーは胸に漠然とした不安を抱え、姉の家へと向かっていた。彼は連絡が取れなくなった姉を心配し訪ねてきたのだ。玄関に立ち、彼は何度もドアを叩いた。しかし応答はない。慎重にドアを押し開け、薄暗い室内に足を踏み入れる。わずかな街灯の光が窓から差し込み、室内に長い影を落とす。彼の視線の先に広がっていたのは想像をはるかに超える光景だった。ベッドの上には全裸のまま横たわるブルックの姿があった。彼女の体には無数の深い刺し傷が残酷に刻まれ、かつて輝きに満ちていた瞳は今やうつろに天井を見上げていた。生命の気配はすでに失われ、部屋には冷たい死の気配だけが漂っていた。ブラウンは震える手で受話器を握りしめ警察へ通報した。午後9時43分、ヴィンセンズ警察に届いたその声はもはや言葉にならない悲痛な叫びに近かった。現場に駆けつけたヴィンセンズ警察の警察官たちもその光景を前に言葉を失った。ブルックの遺体に残された暴力の痕跡は街の平穏とはあまりにもかけ離れていた。彼女の体には少なくとも12箇所もの深い刺し傷があり、特に背中の傷は執拗を極め、犯人の異常な劇場を物語っていた。首には強く絞められた跡が青黒く残り、手首や腕、足、腰のあたりには激しい抵抗の末についたと思われる無数の打撲痕が確認された。遺体は病院に運ばれ、詳細な検視が行われた。医師は死因について、鋭利な刃物によって左右の肺を刺されたことによる失血死および気胸、肺虚脱であると断定した。検視官ベッカーの報告によれば、彼女の肺は両側とも深く貫通する傷を負い、完全に虚脱していたという。検視の過程でさらに残酷な事実が明らかになった。ブルックは性的暴行を受けていた。彼女の体からはそれを裏付ける体液が検出され、爪の間からは犯人のものと思われる皮膚組織が採取された。それは彼女が最後の瞬間まで必死に抵抗したことを物語っていた。法医学的な分析により犯行の経過が浮かび上がってきた。犯人はまずブルックの首を強く絞めて意識を奪い、抵抗できない状態で性的暴行を加え、その後背後から何度も刃物で突き刺した。言語に絶する行いだ。現場にはいくつかの不可解な状況が残されていた。友人の証言によれば、ブルックは前日の夜に友人たちのパーティーに参加し、午前1時半頃には一人で自宅へと戻っていた。死亡推定時刻から計算すると、襲撃はその後、彼女が就寝中に起きたと推察される。しかし奇妙だったのは、犯人が侵入した形跡が全く見つからなかったことだ。玄関の鍵や窓には壊された痕跡がなく、強制侵入を示す証拠がなかった。これは犯人がブルックにとって顔見知りであり、彼女自身がドアを開けた可能性が高いことを示唆していた。さらに現場で最も異様だったのは、浴室と台所の状況だった。浴室では蛇口が全開にされ、水が出しっぱなしになり、浴槽の中には濡れたタオルが投げ込まれていた。台所の流し台には石鹸水が張られ、その中に数本の包丁が浸されていた。そのうちの1本は刃が大きく曲がっていた。後の科学捜査により、この曲がった包丁が犯行に使用された凶器であることが明らかになっている。包丁からはブルックの血液が検出された。犯人はどうやら犯行の痕跡を消そうとしたようだが、その試みは完全には成功しなかったようだ。警察はこの異常なほど残虐で不可解な犯行の性質に困惑した。異様な攻撃性、そして奇妙な証拠隠滅行動。どれをとってもこの小さな大学町にはあまりにも似つかわしくない狂気が感じられた。事件は瞬く間に報道され、穏やかな田舎町として知られていたヴィンセンズは一夜にして恐怖の町へと変貌した。大学の関係者たちはショックを隠せず、ここは安全な町だと思っていたのにと声を震わせた。学生たちの間には張り詰めた緊張が広がり、誰もが不安げに辺りを見回した。
静かで安全なはずだった小さな大学町を襲った衝撃は、瞬く間に地域社会の平和を揺るがし始めていた。その波紋はやがて、さらなる恐怖へと広がっていくことになる。誰もが知らなかった。この悲劇がまだ始まったばかりだということ。事件発生から数時間後、ヴィンセンズの静かな町は、警察車両のサイレンと青色灯で、不気味に照らし出されていた。ヴィンセンズ市警察とインディアナ州警察は、即座に合同捜査本部を設置し、大掛かりな捜査体制を整えた。捜査チームがまず焦点を当てたのは、ブルックの身近な人物たちだった。犯行が性的暴行を伴っていたため、親密な関係にあった人物や、被害者に執着していた人物が最初の捜査対象となるのは必然だった。捜査官たちは、ブルックの交友関係を細かく洗い出していった。写真立てに並ぶ笑顔の若者たち、アドレス帳の書き込み、彼女の人生の断片から、捜査の糸口を探し求めた。まず容疑者として浮上したのは、事件当夜にブルックをパーティー会場まで送った、同じジャーナリズム専攻の男子学生だった。彼は進んで捜査に協力し、自ら DNA サンプルを提供した。彼の DNA は、現場で採取されたものとは一致しなかった。次に疑われたのは、ブルックに密かに好意を抱いていた別の男子学生だった。彼もまた自発的に DNA 検査を受けたが、結果はやはり不一致だった。捜査官たちが最も有力視したのが、ブルックが住む家の大家であり、大学のキャンパス警官でもある男性だった。男はブルックに対して異常な執着を見せ、深夜に部屋に侵入するなど不審な行動を繰り返していた。彼も事情聴取に協力し DNA を提出したが、その DNA も犯人のものとは一致しなかった。容疑者が次々と消えていく中、彼らは視点を変え、ブルックが生前追求していたフラタニティの調査へと舵を切った。彼女はフラタニティのメンバーによる性的暴行疑惑について取材し、記事にまとめようとしていたため、度重なる嫌がらせや露骨な脅迫を受けていたことが明らかになっていた。警察は50人を超えるフラタニティのメンバー全員から DNA サンプルを採取した。これは地元メディアが前例のない規模と形容するほどの異例な捜査だった。だが、この大規模な DNA 鑑定もまた期待した結果をもたらさなかった。50名全員の DNA がブルックの遺体から採取された犯人のものとは一致しないという結果に終わったのだ。こうして捜査は再び振り出しに戻り、手詰まり状態となった。ブルックの関係者への聞き込みは最終的には400名を超え、60以上の DNA サンプルが収集されたが、何一つ手がかりはつかめなかった。その頃、地元紙に掲載されたインタビューの中で、ブルックの母ジャネット・ベイカーは苦しい胸の内を明かしている。犯人が自由に歩いていることを考えると吐き気がするほどです。娘はもうここにはいません。彼女は呼吸をすることも、笑うことも、話すことも、眠ることも、生きることもできません。そして弟のブラウンは、残された人生をその記憶を背負い、生きていかなければなりません。犯人が捕まらずに過ぎる毎日は、私たち家族にとって真実が遠ざかる一日一日でもあります。父モーリス・ベイカーもインタビューに答えている。警察の皆さんが限られた資源や人員の中で精一杯捜査に取り組んでいることは分かっています。しかし私たちが最も恐れるのは、この事件への関心が薄れ、地域の支援が得られなくなることです。起きた悲劇を忘れてほしくありません。事件から1年後の1998年9月、ヴィンセンズ大学ではブルックを追悼する集会が開かれた。キャンパスの中央広場には数百のキャンドルが灯され、その柔らかな明かりの中に集まった多くの学生や教職員たちは、沈黙の中で彼女の冥福を祈った。安全だと思っていた町でも油断は禁物だと、改めて声が上がり、未解決のままの事件への不安もささやかれた。大学側は犯人逮捕につながる情報提供者に対し、1万ドルの懸賞金を提示した。だが、時間の経過とともに寄せられる情報は減少し、有力な手がかりは得られないままだった。時が過ぎても事件が解決の兆しを見せない中、ブルックの家族は諦めることなく、独自の行動を起こしていた。両親は全国的に有名なテレビ番組、インサイドエディションや、
モーリー・ポビッチショーに出演し、情報提供を訴えた。父モーリスはメディアの前に立つことについて複雑な思いを吐露した。娘のことを思い出してしまうので、私たち2人はメディアに出ることが決して好きではないが、それで事件が解決に近づくなら何度でも話し続けるつもりだ。夫妻は地元の祭りやパレードにも足を運び、手製の情報提供を呼びかけるカードを黙々と配布した。祭りのにぎわいとは対照的な悲しみを秘めた夫妻の姿に、多くの地元住民は心を打たれた。ソフトム・ジョーンズも黙ってはいなかった。彼は視聴者で毎月第1火曜日にブルック・ベイカーを支援する友の会という定期的な会合に参加し、2年にわたって地域の人々と情報共有を続けた。母ジャネットは得られた情報のすべてを6冊の厚いノートに細かく記録していた。そうして家族たちが集めた情報はすべて刑事に伝えられた。彼女は新聞取材に対しこう語った。これは私たち家族と警察との戦いではありません。私たちと警察が一緒になって犯人と戦っています。父モーリスもまた見えない犯人に向けて強く訴えた。お前に逃げ切れるチャンスなどない。日々が過ぎるほど我々は必ずお前に近づいている。ブルックの命を奪った者を見つけるためなら残りの人生を全て捧げても構わない。それが私たちの決意だ。彼らはさらにインディアナ州選出の上院議員リチャード・ルーガーとダンコーツのスタッフであるマイク・ダックワースと連絡を取り、米国司法省への働きかけを依頼した。その結果か、1999年12月には FBI も動き出したが、事件解決への道は遠く、犯人は永遠に捕まらないのではないかという重い空気がヴィンセンズの街を覆いつつあった。歴史は繰り返す。一度目は悲劇として、二度目は茶番劇として、マルクスは言った。だがヴィンセンズでは悲劇は茶番劇としてではなく、さらなる悲劇としてやってきた。ブルック・ベイカーの惨劇から2年が経過し、ヴィンセンズの街は表面的には平穏を取り戻しつつあった。だが過去の恐怖は決して忘れられることなく、街の人々の心の底に常に潜んでいた。それはかすかな物音に立ち止まってしまう瞬間や、夜道で背後を振り返る仕草に垣間見えるもの。特に学生たちの行動は変わった。かつては気ままに一人で歩き回っていた彼らは、今では必ず友人と連れ立って行動するようになった。車は必ず明るい照明の下に止め、建物から車までの短い距離を歩く際にさえ、すぐに乗り込むことができるよう、鍵を握りしめた。女子学生たちはバッグの中に常に厚い教科書や重い荷物を入れ、いざという時に備えていた。大学側も寮の警備を強化し、キャンパスに緊急通報電話を設置するなど、新たな対策を講じていた。しかしこうした対策も、迫り来る悲劇を防ぐことはできなかった。独立記念日の祝賀行事が終わったばかりの1999年7月、花火のハゼる音がまだ耳に残る中、ヴィンセンズ大学の学生、エリカ・ノーマンが突如として姿を消した。7月5日、エリカと丸一日連絡が取れなくなったことを心配した友人たちは、警察に通報した。彼らの脳裏には、2年前の悪夢がよぎっていた。通報を受けてエリカのアパートを訪れた警察官たちの目に映ったのは、ブルック事件を強烈に想起させる光景だった。室内にエリカの姿はなかった。代わりに、リビングルームの床や食器には、乾いて焦げ茶色に変色した血痕が点々と残されていた。最も不気味だったのは浴室の状態だった。蛇口からは水が勢いよく出しっぱなしになっており、浴槽にはリビングルームから持ち込まれたと思われるクッションが押し込まれていた。白いタイルの床には水たまりが広がり、かすかに血の気配を帯びていた。強盗が侵入したような形跡はなく、玄関や窓も無傷だった。犯人はまたしても顔見知りであり、エリカ自身が犯人を家に招き入れた可能性が極めて高かった。これらの異様な状況は、警察官たちの脳裏に2年前のブルック事件の記憶を鮮明によみがえらせた。出しっぱなしの水、強制侵入の痕跡がない状況。事件を担当した検事はこう述べている。長年殺人事件を扱ってきたが、浴槽に水を張って現場を清掃する犯人なんて見たことがない。しかし人間は習慣の生き物であり、犯人も同じ手段を繰り返すものだ。
失踪したエリカ・ノーマンは事件当時に11歳。1977年11月13日にインディアナ州で生まれ育ち、学業優秀なだけでなく、スポーツや芸術活動にも秀でたオールラウンドな学生だった。ヴィンセンズ大学では放送メディアを専攻、地元のレストランでウェイトレスとしてアルバイトをしながら、充実した学生生活を送っていた。その明るく快活な性格は多くの人々を魅了し、キャンパス内外で幅広い友人関係を築いていた。警察の調べによると、友人たちがエリカを最後に見たのは7月3日の夜だった。地元のバーで独立記念日を祝っていた彼女は、ある男と一緒にいるところを友人たちに目撃されていた。彼女の近しい友人たちはその男の名を知っていた。ブライアン・ジョーンズ、22歳。警察はすぐにこのジョーンズという男に捜査の焦点を絞った。ジョーンズは警察の呼び出しに応じ、任意の取り調べに現れた。彼は冷静な様子で、その日はエリカと一緒に映画を見て過ごした、などと説明し、事件への関与を否定した。捜査官はジョーンズが履いていた靴に、わずかに血痕のようなシミが付着しているのを見つけた。さらに彼の車内を調べると、微量の血痕が確認された。捜査官たちは即座にジョーンズの靴や衣服を押収し、DNA サンプルを採取した。彼は抵抗することなく、自宅や車の捜索にも応じたという。こうしてブライアン・ジョーンズは、エリカ失踪事件の有力な容疑者として捜査線上に浮上した。だが、当時はまだエリカの所在が不明であったため、逮捕には至らず、取り調べ後に一旦解放された。しかし捜査官たちの内心には、すでに彼に対する強い疑念が芽生えていた。警察は採取した血痕や DNA の鑑定を急ぐ一方で、行方不明のエリカの捜索を続行した。エリカの行方を追う警察の必死な捜索が続く中、彼女の家族は地元紙を通じて悲痛な訴えを続けた。父親のディーン・ノーマンはこう語った。私たちはただ、娘を取り戻し、家に連れて帰りたいのです。どうかトウモロコシ畑や溝、森の中を注意深く探してほしい。彼はエリカが失踪してからの日々を、地獄そのものと表現した。娘のことが常に頭から離れず、何をしていてもすぐに彼女のことがよぎります。家の中にあるすべてが、エリカを思い出させるのです。エリカの失踪から2週間が経過。捜索にはヴィンセンズ警察、インディアナ州警察、連邦当局、数百人のボランティアが参加し、州全域及びをバッシュ川一帯を徹底的に捜索した。7月21日の朝、ヴィンセンズ警察のジーバート署長は、ただ黙って手をこまねいているわけにはいかない、と記者に話し、自身のピックアップトラックの荷台に、全地形対応車、ATV を積み、工場跡地の瓦礫を捜索する計画を立てていた。だがその計画が行われることはなかった。その日、事件は最も恐れていた展開を迎える。インディアナ州境に近い、イリノイ州ローレンス郡の広大なトウモロコシ畑。夏の太陽に照らされた緑の海の中で、農作業員が異臭を放つ大きなプラスチック容器を発見し、警察に通報した。駆けつけた警察がその容器を開けると、中には若い女性の遺体が入っていた。歯科記録を使った照合の結果、遺体がエリカ・ノーマン本人であることが判明した。無情にも、エリカはすでに殺害されており、その亡骸は事件現場から遠く離れた田園地帯に遺棄されていたのだ。検視の結果、彼女もまた激しい暴行の末に絞殺されたことが明らかになった。2年前のブルック事件と類似した事件現場、犯行手口、そして若い女子大生という犠牲者のプロフィール。それは、2つの事件が同一犯による犯行である可能性を強く示唆していた。両事件において明確に異なっていたのは、エリカの事件では、凶器も被害者の遺体も現場には残されていなかった点だ。また、エリカのアパートは激しく荒らされており、犯人による証拠隠滅の試みが見られた。これはブルックの事件で、遺体や凶器を現場に放置した結果、DNA や皮膚組織などが採取された、という過去の経験から犯人が学習した結果だったのだろうか。捜査当局は、ブルック事件とエリカ事件を関連づけて捜査を開始した。エリカ・ノーマンの遺体が発見されて間もなく、ジョーンズの靴や衣類から採取された DNA サンプルの鑑定結果が
捜査本部に届けられた。 DNA は真実を語る。ジュラシック・パークの科学者イアン・マルコムは言った。生命は道を見つけると。だがこの DNA が明らかにしたのは恐竜ではなく人間が抱え込んだ狂気の道筋だった。この DNA はエリカ・ノーマンのものと完全に一致した。ジョーンズとエリカの事件を結びつける鎖は科学的事実によって確固たるものとなったのだ。しかし捜査班を震撼させる衝撃はそれだけにとどまらなかった。警察はさらにジョーンズから採取した DNA サンプルを2年前に起きたブルック・ベイカー殺害事件の現場で発見されていた未特定の DNA と照合した。するとジョーンズの DNA はブルック事件の現場に残されていた犯人の DNA と完全に一致した。2年前から街を覆い尽くしていた暗い霧の正体がついに明らかになった瞬間だった。1999年7月下旬、ブライアン・ジョーンズはコックとして勤務するレストランで逮捕された。2つの事件、2人の若い犠牲者、そしてそれらをつないだ1人の殺人者。長い迷走を経て事件はようやく解決への道筋を見せ始めた。ニュースは瞬く間に街中に広がった。玄関先で新聞を手にする住民たち、日差しの差し込むコーヒーショップの店内、木々の影が揺れるキャンパスの石畳の広場、あらゆる場所で人々は同じ話題を口にした。ジョーンズの逮捕はヴィンセンズの学生や市民に大きな安堵をもたらした。犯人がやっと逮捕されたという安心感が街全体を包み込んだ。しかし同時にその事実は人々に驚きを与えた。残忍で冷酷な殺人鬼が誰の目にも全く普通に映る平凡な青年だったからだ。ごく普通の日常に何気ない顔で潜む悪意の恐ろしさ。街の人々は初めてその底知れぬ闇を実感したのだ。ブライアン・ジョーンズは当時22歳、インディアナ州エバンスビル近郊で生まれ育ち、一時ヴィンセンズ大学に在籍したものの途中で退学していた。彼の犯罪歴は軽微な交通違反以外になく、これまで凶暴な兆候や重大な問題行動を示したこともなかった。彼は捜査線上に浮かび上がるような人物ではなく、平穏な街に紛れ込んだ静かで目立たない男だった。しかしその穏やかな外見の下には誰も想像しえなかった狂気が潜んでいたのだ。捜査が進むにつれ、ジョーンズとブルック・ベイカーとの間にはこれまで見過ごされていたつながりが存在することが明らかになった。彼は事件当時、ブルックが付き合っていたボーイフレンドのルームメイトだった。ジョーンズはブルックと完全に無関係の存在ではなかったのだ。事件の数ヶ月前には友人らと共にブルックの自宅を訪問したこともあったという。しかし彼は彼女の生活圏内にいながら、その存在感の薄さから誰からも真剣な注意を向けられることがなかった。ブルックが殺害された夜についても新たな証言が浮上した。ジョーンズはその夜、彼女の自宅からわずかにブロック離れた場所で開かれていた学生のパーティーに参加し、午前2時頃まで飲酒をしていたのだ。複数の学生がその場での彼の存在を証言した。しかしパーティーを去った後、彼がどこへ行ったかを記憶している者は誰一人としていなかった。犯行推定時刻は深夜から未明にかけての時間帯であり、彼がパーティーを去った後、犯行を行うには十分な時間があった。しかし当時の捜査においては、彼が捜査線上に浮かび上がることはなかった。彼は無数の聞き込みの中の単なる一人の証言者に過ぎなかったのだ。静かな表情の下に隠された恐ろしい本性。若い女性を手にかけた殺人鬼は長い間すぐそばに潜んでいた。警察の取り調べに対し、ブライアン・ジョーンズは当初、ブルック殺害について一切の関与を否定した。彼女とは性的な関係すら持ったことがないと主張した。しかし、科学の力の前には嘘は長く続かない。ブルックの遺体から採取された精液と、抵抗時に彼女が掴み取った爪の間の皮膚組織、それらは疑いの余地なく、ジョーンズの DNA と完全に一致している。絶対的な証拠を前に、ジョーンズの全面否認は不可能となった。彼は弁護士との対話を求めた。当時、インディアナ州では死刑制度が存続していた。連続して2人の若い女性を冷酷に殺害したこの事件は、その凶悪性から言って、死刑の適用があり得るものだった。そのリスクを前に、
ジョーンズは最終的に司法取引に応じる道を選んだ。2000年8月、彼はエリカ・ノーマン殺害について有罪を認める司法取引に署名した。この取引により、彼はエリカの殺害に関して懲役60年の刑に服することが決まった。その引き換えとして検察側は、ブルック事件について死刑を求刑しないことに同意した。こうしてジョーンズの死刑回避は確定し、ブルック・ベイカー事件の公判は、終身刑を争点として進められることとなった。2000年末、鉛色の空が広がる冬の朝、ついにブルック・ベイカー殺害事件の公判が始まった。舞台となったのは、100年以上の歴史を持つノックス郡上級裁判所。傍聴席には多くの人々が詰めかけ、この事件に対する地元の強い関心を物語っていた。検察は DNA の鑑定結果をはじめ、複数の重要な証拠を次々と陪審員に示し、ジョーンズの有罪を確固たるものにしようとした。ブルックの遺体及びシーツから検出された精液、さらに爪の間から採取された皮膚組織は、すべて被告人ジョーンズの DNA と一致したとする科学捜査報告が示された。さらに証言では、事件直後にジョーンズの顔にひっかき傷があったという重要な目撃証言が提示された。実際、事件翌日に彼の顔に傷があったことは当時の捜査官も把握しており、ブルックが抵抗した際につけた傷ではないかと疑われていた事実もあったという。さらに検察側は、ジョーンズが事件の約1週間前にレンタルしていたという映画、カードルドを証拠として提示した。クエンティン・タランティーノが制作総指揮したこの映画は、殺人現場を掃除する会社で働く若い女性を描いたブラックコメディで、凶器のナイフを洗うというシーンが含まれている。検察側は、映画の内容と事件現場の状況が極めて類似している点を指摘し、ジョーンズが映画から影響を受け、犯行に及んだ可能性を示す間接証拠としてこのレンタル記録を提出した。弁護側は映画内容の証言による提出に対し異議を唱えたが、裁判所はこの異議を退けた。ジョーンズの弁護団は、事件の革新的証拠である DNA に対し反論を行った。精液が検出されたとはいえ、それが殺害時の暴行を示す絶対的な証拠とは言えない。合意の上で以前に性的関係があった可能性も否定できない。さらにブルックの自宅の大家など、他にも不審人物が存在した可能性を示そうとしたが、これらの主張は具体的根拠に乏しく、法廷ではすぐに退けられた。結果的に公判を通じて積み上げられた物的証拠と証言の山は、陪審員たちの結論を揺るぎないものにした。陪審団はブライアン・ジョーンズに有罪の評決を下し、さらに慎重に検討を重ねた末、仮釈放なしの終身刑という最も重い刑罰を求めた。2000年12月14日、雪が舞う厳しい寒さの中、裁判所は陪審団の勧告を受け入れ、ジョーンズに仮釈放のない終身刑を言い渡した。ジョーンズは判決を不服としてインディアナ州最高裁に控訴したが、2002年12月、控訴は棄却され判決が確定した。その後、彼は州内のバッシュバレー矯正施設に収監され、現在もその刑に服している。ブルック事件から2年以上が過ぎ、ようやく正義の鉄槌が下された。ヴィンセンズの人々はこの判決に安心を覚える一方、平凡で目立たない若者が、これほどの狂気と暴力性を内に秘めていたことへの深い恐怖を拭うことはできなかった。彼を身近で見ていた人々は、その正体を見抜けなかったことに驚愕し、静かな隣人がいつ凶暴な悪魔に変貌するかわからないという恐ろしい事実を思い知らされた。It's really totally been a waste of lives, everyone's lives, Brooks, Erica's, ours. But we're satisfied. We know we have the right person, and maybe he won't be able to harm anyone anymore. インディアナの広大な空の下、四季が25回巡り、街並みは少しずつ変わり、新しい建物が建ち、人々の顔ぶれも入れ替わった。しかし事件から四半世紀が経った今でも、ブルック・ベイカーという一人の女性の存在は、インディアナの人々の心に深く刻まれている。ブルックが命がけで告発しようとしたキャンパス内の性暴力問題は、その後全米の大学で真剣に議論される社会問題へと発展していった。皮肉にも彼女自身が暴力の犠牲となってしまったが、その勇気ある行動は、全米の学生たちにとって強い警鐘となった。
彼女が命を懸けて追い求めた真実という言葉は、今も多くの若いジャーナリストたちの胸を強く打ち続けている。ブルックの人生は19年という短さだったが、彼女が残したメッセージは決して消えることはない。その証拠に、1999年、彼女の勇敢で妥協しない報道精神をたたえ、インディアナ大学新聞協会により、ブルック・ベイカー賞が創設された。この賞は、社会に大きな影響を与えるような傑出した活動をした学生ジャーナリストに贈られるものだ。賞を受けた若いジャーナリストたちは口々に語る。ブルックの意思を受け継ぎ、真実を追い求め続けたい。彼女が自らの手で成し遂げることが叶わなかった夢は、今後輩たちによって確実に受け継がれている。母親のジャネット・ベイカーは、メディアに対し積極的に発言し、大学キャンパス内の安全対策や、性暴力問題への取り組みを強く訴えた。自分の娘は他人の助けになろうとして命を落とした。そんな悲劇が二度と起きてほしくない。残念なことにジャネットは事件解決を見届けた数年後の2004年、47歳という若さでこの世を去った。父モーリスや弟のブラウンは今でもヴィンセンズでブルックの記憶を大切に守り続けている。彼らは折に触れ語っている。ブルックは今も私たちと共にあり、彼女の人生は決して忘れられない。事件から25年が経過した2022年、トレイルブレイザーはブルックの追悼特集を組んだ。記事に寄せられた言葉はどれも惜しむ気持ちにあふれていた。ブルックがもし生きていたなら、どれほどの活躍をしただろうと。ブルック・ベイカーは、ヴィンセンズから約11キロ離れたウィートランド墓地に静かに眠っている。彼女の墓石は、父親モーリスが自らの手でデザインした特別なもので、そこにはブルックが高校3年生の時に、英語の授業で書いたエッセイの全文が、アルミ製のプレートに刻まれている。ブルックはそのエッセイの中で、来世に到着した自分の姿を静かに、希望に満ちて綴っている。私がこれまでの人生で出会い、そして愛した人たち全員が、ここにいます。私たちは一緒にエメラルド色に輝く。牧草地を歩きます。前の世界で抱えていた苦しみはもうどこにもありません。私の胸を満たすのはただ圧倒的な幸福感だけです。私はようやく最終目的地、天国にたどり着いたのです。インディアナの広大な空の下、春風が穏やかに吹き抜けるウィートランド墓地。ブルックが描いたその理想郷で、彼女はきっと穏やかな微笑みを浮かべながら、真実を求める若者たちを見つめ続けていることだろう。そして今は、母ジャネットも彼女の隣に寄り添いながら、一緒に見守っているに違いない。最後までご視聴いただき、本当にありがとうございました。もしこの動画が興味深く、心を動かされたと感じていただけたなら、ぜひ高評価ボタンをお願いいたします。まだチャンネル登録をしていないという方は、この機会にぜひチャンネル登録をお願いいたします。皆様のいいねとチャンネル登録は、このチャンネルが一つでも多く動画を制作する力となります。